皆さんこんにちは。今回は風景や建築物を撮影する際に F 値絞り値が F8 から11がベストである理由を説明したいと思います。有名なプロの写真家さんの写真展などに行った時、だいたい作品の下にこの写真はこの設定で撮りましたという表示がされていたり、あとはウェブ上で写真家さんが発表しているものはこの設定で撮影をしましたという表示だったり、あとはカメラのメーカーさんのウェブ上にも作例が出てたりした時に表示されているものはだいたい F8 から11になっています。それはどうしてかっていうと、レンズの性能を最大限に活かせる設定というのがこの F8 から11ということになります。皆さんまず絞りを勉強した時にはどちらかというと数値がちっちゃくなる、つまり目の瞳孔がすごいマックスに開いて開放に目を見開いたような瞳孔を見開いたような状態になった時っていうのはボケるんだなということ。そしてどんどん瞳孔をちっちゃく絞っていった時、絞れば絞るほどこちらの被写界深度といってピントの合っている奥行きというものが深くなっていく、ご理解いただけてるかと思うんですけれども、皆さんのレンズをどんどん絞っていくとその11よりも数値が大きくなってると思うんですね。だいたい F22 というカメラが多いと思うんですが、じゃあ絞れば絞るほど解像度が高く映るというわけではないんですね。そのあたりを説明も含めてしたいと思うんですけれども、この F 値を変えることによって何が起きるか、変化がするかって言いますと3つポイントがあります。まずはその写真の歪みですね。これを周差と言うんですけれども、歪みで2点目というのはこの端の方の周辺のところの明るさが変わってしまうんですけれども、そちらを周辺減光。そして3つ目というのは画面全体のシャープネス、繊細さっていうんでしょうか、解像度が、変わってくるということです。ではその F 値を変えて今言った3つのポイントがどのように変わってくるのかを実際撮ってきた写真を見ながら説明をしていきたいと思います。まずこちら F 値だけを変えて撮影した写真を見てほしいんですが、どこかが変わっているのですけれども分かりますでしょうか。四隅に注目をしてほしいのですけれども、これが F 値16、そして F 値11、F 値8、F 値4、F 値 2.8。特に左上の四隅のところが暗くなったのがわかるかなと思います。F 値 2.8 が一番暗くなっています。このように中心に比べて周辺部分、四隅が暗くなってしまう現象を周辺減光、周辺光量落ちと呼びます。原因は後継色とコサイン4乗則によるもので、レンズの鏡頭内の枠などが斜めから入る光を邪魔してしまうのが後継色。そして光軸に対して光の入射角度が広角になると、レンズを通過した際に周辺光速が細くなってしまい、光量が減少してしまうのがコサイン4乗則になります。簡単に説明すると、イメージセンサーに光が斜めに当たることで奥の受光部まで届く光の量が減るために起きる現象のことを言います。たまに青空が写った写真などで見たりすることもあるかと思います。だいたい F4 以下、つまり絞りを開くとこの現象が見られ、望遠レンズよりも広角レンズの方が目立つと言われています。では次にこちらの写真、今 F 値を変えたものを切り替えていますけれども、俯瞰で見る分にはそれほど差を感じることができないので、ズームにしたもので見てみたいと思います。拡大をして F 値を変えた2枚の写真を比較してみたいと思うのですが、まずここの光の部分を見ていただきたいんですけれども、 F4 で撮った方は光が流れてしまっています。こちらの窓枠のところを見ても、こちらに比べて F4 の方が光が流れてしまっているのがわかるかなと思います。
他の部分、光以外のところではそのように流れている感じは出ていないんですが、光源があるようなものに関してはこのようにレンズの周辺の部分の明かりが伸びてしまっているというのがわかるかと思います。このようにレンズを通った光が一点に集まらずに起きる光のずれ、歪みやボケ、にじみなどのことを周差と呼びます。まず周差について説明したいと思いますが、こちらが理想、そしてこちらが周差の一例になります。このオレンジ色のものが光になるんですけれども、レンズを通過してこのレンズの絞りの中を通ってセンサーに当たるということですが、こちらの理想の方を見ると、この光が一点に集合をしています。こちら周差が起きている方を見ますと、光が一点に集まらずにずれています。このずれ方はいろいろなパターンがありますが、こちらになります。この中でもこの5つをサイデルの5周差、もしくは単色周差とも言われています。それ以外にもこの2種類の色周差もあります。実際の周差の種類、どのように見えるか、こちらがイラストになりますけれども、これが理想的になっています。真ん中周辺のところもちゃんと点で見えているんですが、他を見ますとにじみだったりとか伸びてしまったり、色が輪郭に現れてしまったりという症状が起きています。この中でも絞りを絞ることで軽減できるのがこちらの3つになってきます。それ以外はレンズ性能次第になってきます。星撮影などで見られるのはこちらが多いかなと思います。このコマというのは水星という意味ですけれども、水星のように5が引いたような形に周辺のところがなってしまうよということです。絞りを開きすぎると影響を受ける周辺原稿、周差についてお話をしました。そもそも風景などではピントを合わせる奥行きを深くしてパンフォーカスで絞りを絞って F 値は大きくした方が良いのですが、次に絞り込みすぎて起きる影響をお話ししたいと思います。先ほどの夜の東京駅の写真で比較をしてみたいと思います。まずざっと俯瞰で見てもその違いを感じられないので、ズームしてクローズアップして見てみたいと思います。F 値を変えて撮った4枚を拡大してみました。いかがでしょうか。シャープさ、繊細さ、くっきりとした感じ、どれが一番解像度が高く映っているかですけれども、こういう階段のところを比較してみたときに F11、F16 あたりがくっきりしてるかなという感じです。F22 になるともんやりとしてしまっています。このような線だったりとかも比較をしてみますと、もやっと F22 はしているのがわかるかなと思います。もうパターン、こちら中心部をアップしたものになりますけれども、東京駅のこのレンガの模様のところを見てみたいと思うのですが、 F22 はやはりこのレンガの模様、繊細さが、ディテールが失われてしまっているのがわかるかなと思います。このレンガの模様もぼんやりとしてしまっていますし、この線とかももやっとしてしまっているのがわかるかなと思います。カーテンも比較してみますと F22 が一番もっさりくっきりとしないでもんやりとぼやけた感じに映っているのがわかるかと思います。この現象を絞りを絞りすぎる、つまり F 値を大きくすると起きる小絞りボケと呼びます。小絞りボケは光の回折現象による解像低下を引き起こす現象になります。レンズの絞りを絞って F 値が大きいほど被写界深度が深くなって全体にピントが合う、つまりパンフォーカスになるわけですけれども、それと同時に光の回折現象の影響も顕著に現れてきます。そのイメージをイラストにしてみました。回折現象とは光の特性として障害物に当たると直進ではなくて障害物の背後に回り込んで光が達する物理現象です。カメラの場合はレンズ内の絞りの羽の裏側に光が回り込むということです。絞りを開くほど
障害物に当たらずにイメージセンサーに届く光の割合が多く、解説した光の影響を受けにくいので、絞りボケは目に見えて発生しません。反対に絞り込むほどセンサーに届く全体の光量が低下して、解説した光の割合が多くなるので、本来直進してセンサーに届くべき光が他の画素まで達して解説した光の影響を大きく受けます。それによって被写体全体がぼやけて解像力が低下するわけです。スマホなどの小さな画面で見る分にはそれに気づきませんが、 PC 画面で見たり印刷したり大きく引き伸ばしてみると解像度が落ちているのが目立つようになります。小絞りボケを避けるためには、どの F 値から小絞りボケが始まるか把握する必要があります。これは光学現象、エアリーディスクの大きさがイメージセンサーの画素ピッチ、ピクセルサイズを超えると画像の低下がスタートします。そのイメージセンサーの画素ピッチはセンサーサイズと画素数から求めることができます。つまり各メーカーから出ているカメラのセンサーサイズや画素数は機種次第で様々なので、一律にこの F 値から解像度が落ちますとは言えないということです。ちなみにこの画素ピッチというのは、こちらにイメージセンサーの一部をイラストにしてみましたけれども、イメージになります。この一つ一つというのが画素になるんですけれども、この画素の中心のところのこの距離のことを画素ピッチと呼びます。センサーや液晶モニターの画素同士というのはこのように隣同士ぴったりと、くっついているんですけれども、一つの画素の大きさと考えることもできます。こちらは一例ですが、センサーサイズがおおよそのフルサイズ APS-C フォーサーズになってきます。画素数を同じにした場合ですけれども、小絞りボケがスタートする数値はここになってきます。こちらとこちらを見てみると、こちらの画素数の方が少なくてこちらの方が多い。そしてフルサイズの方がセンサーが大きくてフォーサーズのが小さいわけですけれども、見比べてみるといかがでしょうか。センサーサイズが大きくて画素数が少ない方が被写界深度を深くしつつ解像度が高く表現できるということになります。各メーカーの代表機種も計算をしてみました。こちらですね、一応私が計算したものを少し間違えているかもしれませんけれども、ルミックス、ソニー、キャノン、ニコンに関してはフルサイズ機、OM システムはマイクロフォーサーズ、富士フイルムは APS-C センサーになってきます。そしてこちらが総画素数になります。それに対して小絞りボケ発生開始がこちらの F 値になってきます。センサーサイズが小さいほど、また画素数が多いほど1画素あたりのサイズが小さくなるので、解説現象が問題になるということです。この画素数が多ければ多いほど細かく滑らかで繊細な表現が可能ではありますが、解説現象を受けて解像度が落ちやすいということでもあります。様々な計算ツールがありますが、詳細欄に一つ URL を明記しますので、ぜひ自分のカメラの小絞りボケが始まる F 値を確認してみてください。こちらは最後4点目、センサーサイズと被写界深度の関係です。メモリはレンズ次第で表記が様々で、一応すべて洗い出してみました。F 値22が最大となってますけれども、レンズによっては F29、F36 などもありますが、メジャーな F22 ということにしてあります。こちらの表は各センサーサイズが違うもので、同じ 10mm レンズを装着して F 値8や F1.4 で撮影した場合、どのように画角が見えるのかという比較になってきます。基準をこのフルサイズ機にしますので、例えば APS-C の場合でしたら 10mm レンズで F 値8で撮影をすると、フルサイズの方が 15mm レンズをつけて F 値11で撮影したような被写界深度になります。
マイクロフォーサーズの場合はフルサイズのカメラに 20mm レンズを装着して F 値16で撮ったような被写界深度の写真になります。こちら 50mm の場合はこのようになってくるということです。先ほどは同じ焦点距離のレンズをつけて同じ F 値の設定で撮影した場合にセンサー違いでどのような画角でどのように見えるかということを説明しましたけども、今度はフルサイズと同じような画角で被写界深度で映るためには APS-C センサー、マイクロフォーサーズのセンサーがどのような焦点距離で F 値で設定をするとフルサイズと同じように見えるかという表になってきます。それを踏まえて先ほどセンサーと相画素数の掛け合わせで小絞りボケの開始がこちらになるよと説明をしたと思いますけれども、 F 値実際の被写界深度というのはこのようになるよということになってきます。そうなってきますと、こちら小絞りボケの開始がマイクロフォーサーズ APS-C の方が F 値小さくで始まるということですが、実際は掛け合わせになってくるので同じ被写界深度で小絞りボケがスタートするんだなということがわかるかなと思います。最後に絞り F 値の結論まとめになります。風景の撮影の場合は画面の隅から隅までパンフォーカスで撮影したいと思う方が多いかと思うんですが、つまりピントの合っている奥行きを深くしたい。なので絞りを絞る、F 値を大きくする。星の撮影の場合は少しでも明るさを確保したいので目の瞳孔を開くように絞りを開いて F 値を小さくする。そうなってくると今まで説明をしてきましたこのような F 値の現象がありますよと説明をしてきました。こちらとこちらをなるべく叶えつつもこの3つの影響が受けないためにはおおよそこのような設定内で収めるのが良いのかなと思います。小絞りボケの場合はなるべく絞りすぎない、周辺原稿と周差の場合は開きすぎないということでこの F 値ということになってくるかなと思います。今のこの希望とこのセンサーの影響というところをバランスを考えてみるとセンサーサイズと相画素数次第でも変わってくるよ。そして被写界深度とのバランスも重要ですということです。よく皆さんが言っている F 値8、11がベストだよというのはここの中で一番最大限にこの影響を受けずにかつこちらの希望も叶えられるということで F8、11がベストだよと言っているのではないかなと思います。はい、風景や建築物を撮影するときに F 値8から11がいいということは3つのポイントを説明しました。周差と周辺原稿、そして解像度です。これが一番ベスト、周辺原稿もなくてそして歪みもなくてそしてでも解像度が一番高い、それが適したのが F8 から11ということになります。もちろんそれ以前に風景を撮影する場合シャッターチャンスだったりあとは光の加減だったりそして構図だったりというのが重要にはなってきます。でそれを踏まえた上でどういう設定で撮るとそれが最大限に被写体が一番ベストに映るかという要素の中の一つがこの F 値だということを覚えておいてください。また ISO などもまた変わってきます。 ISO などは画質に関わってくることになるので画質がいいということはなるべく数値は低い方がいいということですね。今後写真展などに行った時にメーカーさんとかで取材をしている写真展に行くと必ず、写真の下にこの写真は ISO は100で F 値というのは11でシャッタースピードは1分でとか全て設定が書いてありますのでそこをよく見ておくといいと思います。この写真はこの設定で撮れるんだな、この明るさだったりとかこういう場面だったりとかそういう時はこのぐらいで撮るといいんだなというすごい勉強になりますのでいろんなプロの有名な写真家さんの写真に触れていろいろな情報を自分の中に落とし込んでいってでその中でだんだんとこのぐらいが一番ベストなんだなっていうことが分かってくるかと思うのでぜひぜひ
写真展に行ったりですとか、あとは写真集を見てみたりですとか、有名な写真家さんの、サイトがあればサイトを見てみたりとか、写欲をですね満たすようなことを努めてみてください。